先ほどから聞いてたり、本読んだり、ブログ見たりして、あの頭が動いてこう体がついてくるっていうのは、あの頭では分かるんですけど、体でできないなって、肩とかに力入っちゃってるのかなとか思いながら、解決すれば楽に吹けるかなっていう。つまり楽に吹きたい。そうですね、はい。楽に吹くための方法を優先したいか、それとも頭の中全部ついていかせながらやりたいことやるってことを理解するか、どっちを優先したいですか、今日のこの時間。今日はあの体をついていかせるっていう、そのそれを分かりました。まあこれアレクサンドテクニックの昨日から今日にかけて実は初めて言語的に言及するけど、まあ基本中の基本なんですけど、実はどの本、僕の本ならどの本読んでも必ずそこで止まってないんですね。硬くなるとおっしゃったじゃないですか。頭を入れて体全部以上なんか良くなるかな、アレクサンテクニックかを吹いてみようだと硬くなるんですよ、うん、よく読むと頭を入れて体全部ついていかせながら何々しましょう、必ずアクションをくっつけてるんですね、うんうんうん、なので今日アクション1個決めましょう、1音かもしくはなんかアルペジオ1個かなんかどっちかどっちにしましょう。1音でもアルペジオでも構いません。アルペジオ、じゃあこれバストロね、はいはい、ドリリリリリみたいな、どうぞどうぞどうぞどうやってみましょうか、はい、とりあえずやる。胴体の方にくって押し縮めながら吹いてください。さっきの。そのままレッドホゾンね。嫌でしょ。アレクサンダーするっていうのはこれを嫌だなと定義づけた場合、それの逆のいいことをやろうと意図する。なので頭が動いて、そこから下の体全部をついてこさせながら。アルペジオを吹くってことです。どうぞやって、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 そうそう。指忘れちゃったけど、はい、どうでしたか？楽に言ってる感じですか？ということです。はい、できましたね。そうですか。できたってことは分かっているってこと。できてた、できた時のことをよく考えれば考えるほど分かってきます。でも、ここで終わるのは不親切なので、ちょっと体を入れて、やること、アクションっていうのが非常に、アクションに結びつけるってことをやらないと、変な宗教みたいになります。何言ってんだろう、なんか、みたいな。なので、アクションに結びつけるとっても大事です。もう一回逆アレクサンダー、上手ですね。これをやりたくないことだなと自分がと思うなら、それの逆をやろうというのはアレクサンダーを使う。頭が動いてから全部ついていかせながらマウスピースを口に当て息を吸って、音を上がるときにマウスピースの位置を上げ、下げるときにマウスピースの位置を下げよう。アクションを増やしました。どうぞ。音、こっちですね、音を上げる下げるの人かな、うん、これアクション内容の検討ね。でもそれをアクション内容だけ考えることもできないけど、頭で体全部ついていかせる自分でそれをやろう。どうぞ。なりりりりりり、マウスピースの位置を右下に引っ張っていってください。音上がるとき、逆アレクサンダーでその操作やってみて。できなくないですね。何、普通に何も考えずにその操作をやってみて。
頭を上げて自分全部ついていかせようとしながらその操作をやってみて。でもし3つ目が気に入るならやることにどうやるかっていうどういう自分モードでやるかっていうのを意図的に考えながらやる、うんうん、やることを決めてそれを頭の手から全部ついていかせながらやろうと決めてやる。分かんなくなった時は逆アレクサンダーをわざとしてこれがやりたくないことだからそれの逆をやろうで最初は構わないと。それを言葉で表現するとしたら頭でから全部がついていくっていう動きなんですけど頭の方向とかは別に指定されません。場合によります。その時々で体がどうついていくかっていうのもいつも異なります。だから分からなくなったら一回逆やって、あ、それの逆がやりたいんだなって。ただしそこで止まると訳が分からないか固くなるかなんか偽物の幸福感に包まれてあの人変ななんかアレクサンダーって方行っちゃったって言われて終わりになるかなので。必ずアクションでやる。それはコップで水を飲むとかでも構わないし、物を書くでも構わないし、考え事をするでも構わないです。です。はい。カムシャンモシャンもついでに言ってみました。中高1タイプですか？おそらく中高1タイプです。中高。中高1タイプ。右下下がり。右下下がり、左上起動。そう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 。手も。以上です。はい。